これまっすぐだね。まっすぐだね。え、まっすぐでしょ。どこ行く気なの。まっすぐ。うん、まっすぐでいいんだよね。あ、はい、変わっちゃう信号。止まる。あ、本当だ、止まる。やっぱ見た目があれだね、かっこいいよね、うん、あのパウル付きのかっこいいね、姿勢がさ、うん、かっこいいよね、あ、バイク乗りだよね、うんうん、すげえな、いいな。これ忍者なの？あれは忍者じゃない。あ、違うんだ。これ違うんだ、何ですか？あ、忍者だけど、うん、正式名は ZX14R っていう、うん、ほー、1400cc だから。ほう。で、今度それの 400cc 版が出るっていう今噂がある。あれ、あれ、チビだ。何？会社の子だ。あ、そう。ピンクのココアが会社の子だった。うん。あれは。止まる。はい。あ、危ねえ。危ねえ。危ねえ、危ねえ。危ねえ、危ねえ。危ないよ。危ねえ、危ねえ。タップしていい？いいよ。ちょっとタップして。大丈夫だよ。チビがいこの次の信号左ってこと？うん。ああ。いつものところですか？いつも三重の三台の。はい、そうですね。手で間違えると、ご病老人だ、うん、みたいに言われて、そうそう、そのぐらいしか言えないから、やっぱりさ、八木沢ダムは放流してるときはあの門閉めてんだろうね、かもしれないね。うん。だって、うんうんうん。なんか一般では八木沢は見られないって、うん、なんかクエストロードか誰か違う人かわかんないけど書いてあった。ああ、本当。うん。普通には見られない。そう、イベントでないと八木沢は見られないってなんか、うんうん、なんかつぶやかれてた。まあそうだろうな。うん。そうだよね。そうしなきゃ意味ないもんね。ないよね。あんだけね。うん。ほんと観光地だね。観光地だよ、あれね。あ、金取ってさ、うん、でもまた来年行きたいんでしょ。え、行きたいな。
せめて八木沢だけでも行きたいかな。ああ、八木沢だけ？そう。それだったら日帰りでいいってこと？八木沢だけだったら駐車場代だけ払えば、いいです。わかる、ユミちゃん。私もその方がいいな、賛成。バイクだったら500円。それかかったら1台1000円。ああ、そうか。でも八木沢だけ日帰りでもいいか。うん。八木沢1本だけ。ね、だから出たいんじゃないのと思ったけど、私的には一応念のために聞いとくか、ね、一応ね、ね、一応ね。
それで嫌ですって言ったらびっくり。そう、これ嫌ですって言ったらびっくりだよね。それはそれで面白いね。面白いよね。いや、ちょっと勘弁してくださいとかね。新しく来てくれたけど、出演 NG です。そうそう、ずっと顔にモザイクかかってたりとか ね仕事がですね。見てないんだよ。車の後ろに早く入ってもきると思って、うん、来て、お、来たか、あ、いっぱい来て、やえー、
くりだね。せっかくの50キロ道路なの。本当だね、50キロ出てないね。なんだ。やっぱり群馬ちゃんが一番可愛かったね。うん、あ、でも陽子ちゃんがおいでちゃんだよね。おいでちゃんだよ。おいでやす子とかも適当な名前つけられちゃう。だってその前に散々変なことでした。おせんちゃんってね、偽名もつけられちゃう。どこから出てくるんだよ、おせんちゃん。本当だよね、どこから出てきたんだろう。もうおせんちゃんって聞いてて疑わなかったよね。ゆみちゃんが指摘してくれてよかったよ。最初何言ってんのセンちゃんって何だろう。なんかああいう格好のやつはみんななんかセンちゃんとかっていう名前っていうのがイメージされてるじゃない。やっぱりあの猿は猿が強なんだね。ゆうゆうちゃんね。そうそうそう、まんまだったんで。そのまんま。え猿が急だから猿っていう。本当ね。でも普通の猿だよね、あれ。うん。でも、群馬ちゃん、私、カッパしてる群馬ちゃんが。そう。ほんと。なんで、他の人も結構書いてたよ。カッパしてる群馬ちゃんが可愛い。あとね、フレームを打ってる時のコンマちゃんの動きがめちゃめちゃ怖い。それがヨコちゃんが見たやつ。頑張れっていう写真を送るっていうんで、優しいね。ね。あ、今12,600。なんで俺こんな職場のおっさんと写真撮んなくちゃいけないんだよって思いながら。あ、わ、そうなんだ。ツーショットになっちゃったんだ。そう。で、そのマルちゃんっていう女の子とは撮れなかった。あ、残念。残念。ね、すごい残念だったね。残念だったね。
ユミが呆れて怒ってる。呆れるよ。本当だよね。安倍先生でも呆れたけどね。反対の先生です。いいじゃん、若くて。でも安倍先生やっぱり女子に似てるよね。あ、本当。そう。ユキはすげえ嫌がるんだけど。そう、親が学校の先生と写真撮んないからね。まあ、普通そうだよね。まあ、いいんだよ、普通じゃねえから。行っちゃうよ。危ない、俺行っちゃうよ。どうしよう。あ、オッケーオッケー。もう何も心配いらないですね、若ちゃん。しっかり来てくれる。埼玉国際の方に運ばれたの。そうそう。直で。ね、でもそれが良かったのかもね。そう。それがなかったら多分もう死んでたんだよ。うん。そう、かなり危ないって言ったって。うん。あ、そう。これ行った先の病院も良かったんだね。そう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 。すごいね。やっぱりまだ死ぬなってことなんだろうね。そういうことだよね。そういうことだよ。うん。みんなでも優しいよね、うん、よくそんなことすんなと思う。ああ、まるちゃんにしてもってこと。そう、うんうん、確かに優しいよね。すごいよね、多分ね、あなたの会社ってやっぱ人間味があるのかもね。いや、あのね、今の若い子はね、すごいね、優しくていい人になりたいんだって。なるほど。そうで、付き合いは浅く。ああ、浅く広くね。うん、そうなんだって。はあ。まあそうじゃない子もいるだろうけど。なるほどね。でも俺、あれで今回もまた、俺安全環境課にまたメールしたで。またメールしたよ。ああ何言ったの？またメールした。また文句言った。うん、だからほら、今回の件で、緊急連絡網を、ちゃんともっとね、使えるぐらい連絡網に変えますって。ああ、いや、その会議をしますって、うんうん、だから俺が上の連休だけで、あーここ止まるんだった。あーごめんごめんごめん、マジ止まるんだった。野営なんかしてる場合じゃなかった。もう止まるんだ。あー止まるんだったよ。止まるべきだった。反対側ってさ、そうだーね、忘れ、ね、わがちゃん止まったよ、ちゃんと。さすがだね。さすがだね。やっぱりね、大型乗るってそういうことなんだよ。ねえ、うん、素晴らしいよね。なんか思った。偉い。止まりきれませんでした。すげえ。本当すげえ。もう下手っぴーだからね。もう信号を見ながら横断歩道を見ながら。まあ私も野営しか見てないから。横断歩道なんか見てなかったよ。いやなんかさ、気づいた時にはここだったらさ。大変だよね。なんかいつもね、気づいた時がもうあーって思って。そうなんだよね。そう、止まれない。そう。横断歩道で待ってるやつも微妙なやつがいるからな。横断歩道で待ってるやつも渡りたいっていう意思表示がないからさ。ああそうだよね、手でも上げといてくれればね。そうか。あとほら全く違う方を向いてんだけど、そう携帯いじってたりね。そう、ここに立って、そう、横断歩道のとこ立ってるんだけど、そう、違うとこ見てるとかさ。そうそう、だからね、あれ横断歩道立ってるんじゃなくて、本当手を挙げてこないとダメだよね。そう、私も思う。そう。ただね、渡りますみたいなね。そう、旗を持つとかさ。いや、やっぱさ、子供のさ、横断って正解なのかね。そう、正解なんだよね、あれね。手を挙げて渡りましょうって。そうそう。あれの手は本当は正しいんだよね。そうそう。な
るほど。だからそのだから手を挙げてる人がいるのに譲んなかったって言うんだったら、しょうがないけどさ、そうだよね。ただ立ってるだけの人のところ通り過ぎただけで、はい、切符切りますって言うんじゃん、しかもさ、年寄りとかね、そうそうって譲ったのにもかかわらずさ、それでも一着切られるってさ、そうあれどうなんだろうね、あれはちょっと警察が意地悪な気がしたけど、今度年寄りがあのお先にって言われたらあれだね、おめえ早く行けって言わなくてよ、捕まっちゃうんだよ、そうこっちが捕まるんだよ、そう本当でもそうだよね、でもね、年寄りからすればさ、早く渡れないからと思ってね、どうぞって言ってんだけどね、やっぱり道路交通法が悪いんだよ。そうなんだよね。そうなんだよ。基本的にそれがおかしいんだよね。なんか時代に沿ってないんだよ。うん、確かに。やっぱお役所だからな。ね、本当そうだ。これでもうちょっとするとまた今度右行くのかね。そうだね、右行くね。熊銀座の方から行くんだよ。大変だったんだなっていうのがわかるよ。ここに長く入院してるってことは。ね。うん。ここって結構早く出されちゃう。そうそうそう、ここはね、早く出されちゃうよ。あ、そうなの。うん、早い。出すのが早い。要は本当にすごいオペとかするけど、終わってちょっとしばらくしたら、もう違う病院であとが治してくれ。あ、そう。本当の緊急の、死ぬか死ぬかどうかって知ったしかない。救急隊員の人も的確だったね。ね、すごいね、ここまで連れてくるってね。ここまでね、来たのは的確だよ。うん。ああ、いやいや。